ことでしょう。冬の熱海を舞台に繰り広げられる感動の花火スペクタクルがいよいよ始まります。美しさも迫力も全てが圧倒的な一大花火プレゼントの幕開けです。第1ステージオープニングカウントダウン、心の準備はできましたか？それでは皆様と共にカウントダウンソングで冬季熱海海上花火大会がスタートいたします。10秒前、9、8、7、6、5、4、3、2、1、点火。
海上花火大会は3方向を山に囲まれているため、花火の爆裂音が反響するスタジアム効果があります。心と体にストレートに響く